気合い入れてみましょう。はい、渡す。気合い入れていきましょう。筋肉がカッチカチです。筋肉がカッチカチ。はい、小田井さんは渡す。いらっしゃい。揚げぽよで、千代さんいらっしゃい。ちょっとね、ルート検索したけどね、こっからここで折り返しぐらいかな。なんとか今日中にクリアできるように頑張ります。はい、ハチワタツー、ずっと歩いてるよ。大樹さんワタツー。で、今有楽町なんで、次は新橋ですね。もうこっからね、地獄だわ。ルート逆だよ、間違えたよ。これきつい、ハードモードの方じゃん。ていうか結構リタイアしてる人いっぱいいるね。なんか結構難易度高いらしいわ。やっぱね、だいたい東京駅とかで、あの東京駅とか上野駅あたりでね、みんなリタイアするみたい。乾燥してる人ネットでも少ない。ゆっくり休んでないっすね。もう太ももが痛くて痛くて、でどんどん硬くなってってるんですよ。で今もうずっと動けなくて歩き始めたけど、まあ、なんとかって感じですね。まだ痛いっすね。あの筋肉がカッチカチに固まっちゃってんの。もうマックの狭いさブースだから、充電だけもうとりあえず頑張りましょう。愚痴らず、ひたすら前に進みましょう。もう気合です、こっからは気合。ただひたすらまっすぐ歩きましょう。ハートプレゼントありがとう。でね、配信者もし見てるかどうかわかんないですけど、面白いことできないんだったら体張ればいいんですよ。面白いこと言えるやつは面白いことやればいい。面白いことできなかったら体張ればいいから。人ができないことやればいい。風船10個ありがとう。見てたの？何を？何を見てたの？うわー、焼き鳥のいい匂い。焼き鳥とラーメンの匂いダメだな、今日は。こっちの話？何の話？どういうこと？きつい。ああ。足って。ああ、ダメだ。ああ、もうぶり返してきた。今ですね、有楽町と新橋の間です。新橋で一服しよう。タバコ吸えなかったんで、マック。うわ、寿司のいい匂い。あ、マジかよ。うまい飯食いてえな。頑張るよ、大樹さん。ありがとう。みんなもありがとうね、最後まで応援してくれて。今日中にゴールしたいです。いや、寒いな。メッシテロがやばいね、この辺。メッシテロがほんとやばい。あ、信号ねえのか、ここ。
これ泣くかもしんねえわ。ごめん、散々泣かねえとか言ってたけど、これ泣くかもしんねえわ。マジでね、泣くか、もうセリフが出てこないかもしんない。俺泣かねえよこんなのでとか言ってたけど、さすがに感動はするかもって言ってたけど、まさかね、日が落ちるとは思わなかったもんね。え、いやもう、いやもうリスワンがどうとかじゃなくて、とにかくゴールっすね。とにかくゴール。いや、泣くかもしんない、可能性が出てきた。 5% ぐらい泣く可能性が出てきた。はい、ワード2。ただね、とにかく俺は渋谷まで行けばなんとかなると思ってる。渋谷からはね、ずーっとね、なんだろう、感動系の音楽流したいね。いや、今泣くとかじゃねえわ。泣くには早すぎるわ。まだ5時間先ぐらいだ、ゴール。今泣いたら心折れて終わりだわ。今泣く場面じゃない。今泣くんだったらもうやめる。こんばんは。お、フリーメンソン、メイソンリー。正しい正式名称ですね。フリーメイソン、フリーメイソンって呼んでるの日本人だけですもんね。フリーメンソン、メイソンリー。そう、正式な書き方ですね。頑張りましょう、みんなで。こんばんは。左膝が壊れました。ブラザー頑張ってください。おお。てか、この人本当にフリーメイソンの知ってる人なんじゃないの？フリーメイソンの用語出てきてるね。あ、フリーメイソンって会員同士ブラザーって呼び合うんで。お、これガチのフリーメイソンの人なんじゃないの？結構久々に懐かしいんだけど。俺フリーメイソンのメンバーに誘われたことあるって言ったじゃん。内部しか知らない専門用語を結構使ってるこの人。黒助さんいらっしゃい。2000人いる会員の一人かな。渋谷のスタンプ23時に片付けられちゃう。マジか。頑張ります。マジか、ありがとう調べてくれて歌子ちゃん。頑張るよ。声どう？小さい？マイク音拾えてる？もうちょい上げた方がいい音。どう？スタッフの匠さん、初見さんありがとうございます。犬井さんね、犬井さんよろしく。あ、いくそ、いい匂い。くそ、イカスミパスタのいい匂い。腹立つわ。お届け。じゃあ後半行くよ。あの家族終盤戦っていうかね、4分の、いや違うな、3分の2が終わったところ。残り3分の1。声 OK、 ありがとう。さすらいさんいいね。車トラジローかっこいいよね。あー、左足、俺の左足。左足が、ついね。うわ、自転車乗りて、いいな。自転車速えな。多分ね、11時だったらギリギリ間に合うと思う。ギリギリ間に合う。皆さんお疲れ様です。ギリギリ間に合うと思うよ。レクシーいらっしゃい。終盤戦へようこそ。気合い入れていきましょう。サザエさん風船ありがとう。いや、だって降下したのも、思いっきり電車の真下のも。今は新橋にもうすぐ着くね。
もうすぐ。ただね、こっから難所が続くから、リスナーさん難しいコース選んだね、これ。ほんと逆回りすべきだったんだよ。逆回りした方が楽だったんだけど、リスナーさんがハードモードこれ選んだ。あのね、駅の区間が長くなってく、こっから一駅一駅は。スタンプっていうよりも、スタンプの数じゃないっていうのがネットで調べて分かった。あのさ、15分に1回ぐらい駅があったじゃん。それが感覚が変わって25分に1個ぐらいに変わってくる、こっから。だから、渋谷まで行ったら、正直、ゴールの体感は分かるんだけど、渋谷に着けるかどうかが疑問だと思う。でもね、渋谷からはね、一つ屋根の下の世界だよ、多分。足引きずりながらみんながほんと頑張ってってずっと言ってるレベルの話になってくると思う。絶え間なくだよ、降り積もるだよ、ループこの雪のよう。そう、あのね、品川界隈が最悪だ、最悪どす。ワードツー、君を愛せば。あれ、これ一つ屋根の下だっけ、合ってる、この歌って一つ屋根の下だっけ。負けないで、ザード、うん、超きついな、頑張るよ。現在地の URL はないっすね。朝より確実にこけただろうね。てかもう膝と筋肉がおかしい、足の筋肉が。もうずーっと痛みと戦ってんのと、筋肉がカッチカチなの。ずーっとつってるみたいな。触った感じパンパンなの、もう。もうだから、足が思うように動かない。もう土曜日にやるの正解、これ。まあ、そりゃそうだよな。ドリンク2杯しか飲んでねえんだから。明日動けないね、もう確定、それは。明日動けないのは確定。フルマラソンの人、これを2時間半とかで走り切るんでしょ。だってフルマラソンって意外とゆっくり走ってると思ってる人めっちゃ多いけど、あれね、 100m16秒台でずっと走り抜けるのと同じ速度らしいよ。頭おかしいよね。 100m16台のスピード、16秒台のスピードでずっと走り抜けんだよ。やっぱ老けたか。そりゃそうだわな。そうだよ、確か16秒17秒ぐらいのスピードだったと思うよ。調べてみ。だってこの山手線一周の時間を2時間半で駆け抜けるのと同じくらいのスピードだもん。ありえねえよ。実際歩いたら分かる、体感で。おかしい。新橋か、早いよね。ちょっとタバコ吸うわ。もうね、駅の感動とかないから、駅の感動とかないから。こっからはもう苦しみの連続だよ。今新橋です。いや、もうここまで来たら意地だよね。ただの意地の突っ張り合いでしょ。風がね、引くとかじゃなくてね、もうクリアできるかどうかが怖い、もうここまで来たら。もう意地になってるだけだから。やめるタイミング失ったんだよ。ずっとこれ。お湯何本いらっしゃい。新橋から今どっち方面だ。
品川方面ですね。新宿に帰ろうとしてるんで、もっと早めにやるべきだった。いやもうここまで来たらやり通さないとアホでしょ。やめるには遅すぎる。あの秋葉原だったと思う、やめるタイミングは。もしやめるんだったらノンタンと引き返すべきだった。あそこで、やりたいんだけど歩けなくなる可能性マジである。やることはやるって決めてる、腹はくくってんだけど、マジで左足がぶっ壊れてるから。っていうかね、これ春さん女なのによくやったよ、17時間かけて。リスワンどうだろう。リスワンを確定させるかどうかはみんな次第だから、配信者が言うことじゃない。みんな次第。みんながツイッターで拡散してくれるかとか、新規を呼び込んでくれるかどうかだから。そう、実はね、リスワンを決めるのは俺じゃないんだよ。リスワンを決めるのはリスナーだから。ハルさんってあの金梅さんといろいろあった人。嘘、俺の配信ツイートしてくれてたの。あ、ハルさんいらっしゃい。おお、来た来た、本人です。ハルさんすごいっすね。どうも。今やっぱ五反田か。五反田何所って書いてあった。あ、ありがとうございます。ハルさん頑張ります。すいません、宣伝までしていただいて。いやこれしんどいよ本当。はい、美咲ちゃんバーガーありがとう。いやありがてえな本当。いや本当ね、これね、俺ね、いやなんだよって、結構楽にできるっしょって、男だったら楽勝でしょと思ってたけど全然違った、なめてた。 T シャツ1枚、革ジャンと T シャツでやる放送じゃねえよ。 T シャツだかんね、クソ寒いし、きっついきつい。やってごらん、ほんとやってごらん。出た、新橋、浜松、田町、品川まで書く。長い、こっからが本番、こっからがマジで本番。難所のコースがドカッとくるから。しかもね、品川からもう一駅も結構難所なんだよ。15分とかで終わんないから、一駅30分単位だから。で、何が怖いって俺ね、今日ね、なんかリスナーが悪乗りして花火のスクワットが新宿駅で待ってそうな気がするんだよ。それができるかどうかだよね。それで泣く可能性がある。俺あのね、俺ねスクワット何回やってるかっていう、そのせいで太ももが痛いんだよ。だから、ああ和道を泣かせようって思うリスナーが出てくる可能性があるから、最後のスクワット時刻で俺もうあの始まる前に配信切るから。いや花火一発でスクワット5回がルールなのよ。それが地味に効いてる。それでもう勘弁してくれって泣く可能性があるね。そう、最後リスナーが追い込む可能性があるから。いや振りじゃないから、あの本当にあの本当に花火いらない。今日は今日は本当にいらない。今日は花火いらないっす。ああいいね、新橋駅。やっぱね、難所の駅はいいね。ピッコロ大魔王だ。これやろうね、これやろう、みんなで。スタンプラリー10日からピッコロ大魔王だ。また来んのかよここ。スタンプはどこだ、新橋のスタンプがどこだ。見当たんねえな。駅員さんに聞くわ。すいません、駅スタンプってどちらに。ありがとうございます。銀座駅改札。
スタンプブック欲しいね。これやるんだったらスタンプやった方がいいよ。スタンプは絶対思い出になる。できればその色紙みたいなポスターみたいなのを持って壁に飾ったら絶対記念になるよ。本よりも俺はなんかポスターみたいなのがおすすめだと思う。まだ花火あるぜ。怖え。俺だから新宿駅着いたら電波がないって言って放送切るかもしんねえわ。ありがとうございます。あ、頑張ります。マー君ありがとうございます。ただ12時までに多分ね、新宿駅の感動のクライマックス行かないとだれる可能性があるね。革靴でやるもんじゃねえよこんなの。スニーカー欲しいよ。どこだどこだスタンプ。このスタンプ縛りもうぜえし、スタンプ縛りがね、駅の構内ぐるぐる回るから。スタンプどこだ。終電まで間に合わなかったらもうスタンプ諦めよう。うん、これか、烏森改札。これだ、烏森改札着きました。いや、もうここまで来たらこのスニーカーじゃなくてこの革靴と心中する俺。あった、スタンプありました。スタンプ発見しました。せっかくだから全部コンプしたいよね、ここまで来たら。記念すべき18個目のスタンプですよ。あと11個か、これ押したら。こっからしんどいぞ。そうだね、これ若いうちしかできないから今やってよかったよ。これ年取ったらできない。ゲットです。新橋ゲットしました。次行きましょう。こっから何所入るよ。浜松町、浜松町ゲットです。行きましょう、もうボンボン。ヨヘさんいらっしゃい。あと11個っす。このね、でもね、スタンプ縛りは絶対入れない方がいいと思う。スタンプなんかね、電車に乗って集めればいいんだよ。電車に乗って集めればいいんだよ、こんなのは。こんなのね、スタンプ集めよっかなとか言ってたら俺が恥ずかしいよ。8時間ぐらい前にスタンプやろっかとか言って浮かれてたら俺が恥ずかしいよ、本当に。これで多分ね、トータル1時間半ぐらいのロスになってるんだよね。次浜松町向かいます。これが上が JR ね。ああ完全に浮かれてたわ。いやー、ワープはしないっすよ。それ恥ずかしいことはやらないっす。あ、こっちじゃねえな、間違えた。充電早くたまれ、充電早くたまれってずっと祈りながら。そう、このスタンプだけで命取りだから。うわ、ルートわかんねえな。しかもね、あとね、ちゃんとやるんだったらルート調べないとダメ。最短ルート通らないとアホみたいになるよこれ。どうやって渡んだ。何が感動だよとか思ってたけど、これ感動するわこれ。あれどうやって渡んだろう。ルート間違えたな。土地勘ないと無理っすね。あとね、何が辛いって喋り続けるのがほんと辛い。
もうね、バイオハザードのあのラストの歩き方だよ。バイオハザード死にかけの時足引きするじゃん。今まさにあの歩き方、あの森吉行きスタイルね。森吉行きスタイル。あー股関節痛い。驚きのトーク力だよね。よくさこんなさ朝から、朝9時からこのペースで喋り続けられるわ、マジで。自分のね、あ、肉体はねもうね限界とっくに迎えてるけどね、精神力だけはねふんだんにあるからね。いや話すよ、話したいから話すんだよ。てかね、話してると痛み和らぐんだわ。のりゆきさんまだ、まあ、いやまだ無言じゃないでしょ、こっから難所だから。こっからっしょ、無言になったらごめんね、喋れるうちは喋るから。大手配信者の洗礼ですよ、これは。大手になるためのみそぎですよ。なんかニコ生でもやってる人調べたんだよ、休憩中に。やっぱね、過疎生主諦めてるね。要はね、過疎になるやつってそういうところなんだよ。大手になるやつってやっぱ精神力でカバーすんだよ、やるんだよ、やっぱ。これで諦めたらもうダメだ、過疎のまま。またね、やっぱリスナーさんが和道ダメだわってなっちゃうんだよ。あれこれルートわかんねえな。ルートがわかんねえな、どうしよう。いや、発案便所太郎さんかどうかわかんないんだけど、そのままやってるね、本当に。思いつきだね。あ、俺もやろうかなみたいな、旅配信の練習になっかなぐらいしか考えてなかった。ほんと思いつき。いや配信ないとモチベないよね、こんなプライベートでやるやつ。頭おかしいやつよ本当に。どっち行きゃいいんだろう、これ左に曲がって左行くか。この高架下をジグザグするの嫌なんだよな、ロスから。気合入れよ、気合入れよ。他の人ができて自分にできないはずないから、誰かがやったってことは自分にもできるんだよ。やろう、誰かがやったってことは自分にもできるはず。頑張ろう。渡りたいな。和道さんみたいな大人になりたい。やめとけ、やめとけ、ろくなもんじゃねえよ。おすすめはしません、おすすめはしません。そうだね、叫ぶタイプだね俺は。いや、やめとけでしょ。和道さんみたいな大人になりたいってどういうことだよね。ゴミクズかよ。ゴミクズか。多分ね、後半戦エヴァンゲリオンみたいになると思うよ。なんでだよって。動いてよ、今動かないと何もならないんだよつって。動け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 ってなってると思うよ。ドックンって。てってててれてれてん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 。体調やばいんだね。お、オッケーオッケー、ラオさん。お先に、お疲れっす。ごめんね、7時に間に合わなくて。ほんとごめん。夜景綺麗だな、おい。
無駄に綺麗だな。いいんだよ。品川がこっちで、これなんだ、モノレールじゃねえかよ。間違えたわ。駅じゃねえ、モノレールじゃんこれ。なんだこの駅。汐留じゃねえかよ。ちまって、なんだこれ、汐留かよ。やってねえわ汐留とか。ヒカルも新宿に向かってるらしい。あ、そうなんだ。これは降りか、上りかい。エレベーター上りかよ。うるせえわ、ビービー。楽させろよ。ああ、下りの階段しんど。そろそろさ、あの爆風スランプ来る時間帯じゃないの？爆風スランプが歌いに来る時間帯なんだ。待ってるんだけど、何駅で爆風スランプ来てくれんの？あれ？爆風スランプさんじゃないですか？見てたよ、和道くん。その時間帯でしょ、もう。品川駅あたりで爆風スランプ来てほしいんだけど、俺も。やるせない夜は街路樹をアンテナにして、あの人へ SOS でも。ねえ、そのコーナー欲しいよね。遥か彼方を目指した旅人よ。まあ、来ないんだよな、これが。配信者だから。これ、やっぱね、テレビの力だから、あれ。見てるとか嘘だから、あれ。ギャラ払ってるから。あれ、ギャラを払ってるんだよ、ギャランティーを。電波少年面白かったよな。有吉よかったよな。うわ、超かっこいい。なんか、おしゃれ。なんかおしゃれ。やばいね、汐留やばいね。無駄に夜景が綺麗だな。あとどれくらい？今3分の2が終わったところくらいだから、まだまだ先。今日中に終わるか終わんないかぐらい。ただもう足がぶっ壊れた。いい感じだよね。まさか日暮れると思ってなかったよ。マジマジ。もう左足はぶっ壊れました。スタンバってる？マジで？爆風スランプ？昼間の方が楽っていうか、序盤が楽。てかね、もう半分あたりで普通の人は絶対諦める。あ、これ、ちゃんとトレーニングが必要なやつだっていう。あのね、ニートがやるもんじゃないよ、これ。ネルさんも諦めたんだよね、これ。ゲットーズも待機済み？また高田の馬場行くの？それは高円寺か。爆風スランプ来ねえかな、マジで。ていうかね、爆風スランプが来てもいいぐらいのね、辛さだよ。休憩入れるとね、間に合わなくなっちゃうんですよ。だから歩き続けたいですね。ゆっくりでいいから。まだなんとかなりそうだけど、もう確実にね、後の距離考えると左足はぶっ壊れると思ってる。そうだね。いや、17時間歩き続けた春さんはほんとね、気合入ってるわ。ほんとやってみるとわかる。やってみるとわかるよ。やっぱね、体験しないで旗から言うやつはダメだわ。自分でね、やっぱ辛さとか苦しみを知ってね、初めてその凄さがわかるよ。高谷いらっしゃい。ワード2。こんばんは。
ああ。エボは出ない。そういう辛さじゃないの。肺活量が辛いとか、体力が辛いとかじゃないの。もうね、なんて言えばいいんだろう。痛いの、ずっと、膝が。上のあたりのリタイアリアルだね。うん、チカプンさんありがとう。そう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 、それ。膝の裏の筋がずっと痛いの。腱っていうの。皿じゃないんだよ、皿の裏。もう痛いところなんか腐るほどあるけど、もうそこはやばいんだよね。靴変えたら楽ですね。革靴やってっかんね。しかも履き潰してもう真っ平らになってる。ぺったんこでカッチカチの靴はスニーカーでやるべきですね。ちょっとこれペース落ちてない？新橋からさ、浜松町ってどれくらいだったっけ？俺間違えてねえよな、大丈夫だよな。大丈夫？これ山手線通ってる。靴大事。てか装備はめっちゃ大事。ネッサンはケツの摩擦が痛すぎてリタイア。もうネタに走りやがったからね。汚ねえよ、ほんとに。ネタに走るのとか汚ねえから。こっからがもうめちゃめちゃ長い。なんつうんだろうな、この痛み。なんだろう、もう正拳突きにすごい似てるんだよね。関節がずっと痛いんだよ。正拳突きにすごく似てる。あの12時間正拳突きをし続けたやつね。いや、走るのは無理っすね。もうあのやるんだったら最初の方にやるべきだった。もうね、時間が経ちすぎて筋肉固まっちゃってるし、膝ぶっ壊れてるから、やるんだったら軽くランニングぐらいだったらね、最初からやるべき。ロキソニンテープね、なんかテーピングはしたいと思ってる。そう、なんかね、もうあのひたすらまっすぐで辛いらしいよ。もう変わり映え、こういう景色がずっとひたすらまっすぐ続くみたいな。これ山手線で合ってるよな。合ってるか。新幹線通ってるぞ。大丈夫か。そうだね、サポーターもあった方がいい。後半はサポーターとテーピングは絶対必要だから、あのさっきも話したんだけど、あの24時間テレビのマラソンとかに途中途中であのマッサージ師がいるでしょ。テーピングする人とアイシングする人と、あれ必要だわっていうのがよくわかる。で、あの後半険しくなるじゃん。お笑い芸人とか、なんか笑わせろやとか思うじゃん。何お前しかめっ面してんだよみたいになるじゃん。あれ気持ちわかるわ。もうね、ひたすら痛いんだよ。ひたすら痛いの。とにかく痛いの。だからね、ああいう顔になんだよ。その眉間にシワ寄ってずっと黙ってみたいな。このペースが落ちるのが嫌なんだよな。本当はね、ずっと歩く。
海岸沿い歩いてる。第一京浜歩いた方が各駅近い。左側歩いてるかな。外回りなのか内回りなのかわからん。左側歩いてる。品川まで新幹線と並走。この右のこの壁の部分が新幹線走ってたね。なんか合ってるのか合ってないのかわかんねえわ。もうとにかく前に進まないと。何キロは分かんないですね。ああ、余裕で超えてるわ。30キロ余裕で超えてる。多分31.3ぐらい歩いてるわ。はあ、痛い。どこここ頑張るよ。品川の港南口には着くけど手前の駅をスルー。嘘嘘。え、俺スルーした。え、戻るのやだよ。嘘でしょ。スルーした。スルーした。え、戻りたくねえ、マジで。え、そういえば結構歩いてるよな。そういえば結構歩いてるよな。今ゴールドジムがある。ゴールドジム、ちょスルーしたかどうか調べてもらえるとありがたい。はい、頑張ります。ワトツー、ゴールドジム通過しました。あー、確かに分かんないかもな。こっち新幹線側だからコースアウトしたかもしんねえわ。なんかね、駅が遠い。おかしい。ちょっと待って、ベンチどこ。反対側歩いた方がいい。反対側行くよ。近い。あ、栄えてる。こっちで合ってるっぽい。栄えてるわ。ガードした。浜松町。あったあったあった。浜松だ。ちょうど浜松。よかった。あった。あれ、大門。第一京浜を歩こうっていうのが右とか左とか言ってもらわないと無理。今頭回ってないし、その専門用語使われてもわからない。第一京浜を歩くとかわかんない。南口の緑開発発ありがとう。
大門イコール浜松か。うわ、大江戸線で帰りてえな。大江戸線で帰りたい、マジできつい。左側歩くの、右側歩くの、線路。一本で帰れるよ。まっすぐ交差点を目指して。大門の交差点を目指す。交差点を左？違う、線路沿いを右手か左手かじゃないと分かんない。北口か。っていうのもスタンプラリーやってるから、駅の中一回ぐるぐるしないといけないんだよ俺。うわ感動するわ。うわ感動するわ。来てよかった。これはすごい。これはすごい。あ、これはいい景色だわ。東京だわ。多分ね、画面で見てるのと迫力が違う。超近い。こんなに引きじゃない。もっとドアップで見えてる、俺。東京タワーっすよ。東京タワーがね、バーンって目の前に。これ広角レンズだから引きに見えるんだよ。進もう。まっすぐかな。ああ、まっすぐで合ってんのか。歩道歩くは光るそうで怖い。てか東京タワーこの距離で気づかないかんね。それくらい意識朦朧としてる。合ってんのかこれ。そうだね、スマホでやればよかった。スマホでやればよかったよ。絶対負荷がかかってない、スマホの方が。こういう時はスマホにすべきだわ。富士山登るとか、こんなパソコンとかこだわってる時間ねえよ。今日で膝壊れるのはもうか。これ大丈夫か。駅反対側じゃねえの。やらかした。これ駅反対側くせえんだけど。いやマジかこれ。あーよかった、通路がある。反対側行こう。絶対反対側だ。朝9時からずっと歩いてますね。1時間休憩1回入れました、先ほど充電のために。
こっからあと4時間5時間ずっとああ言いながら歩くのかよ俺。はあ、これ泣くぞ本当。嘘だろ。俺階段登んのこれ。嘘でしょ。マジか。階段かよ。誰だよ。反対があるけどか言ってバカは。どっちでしろ階段登んないと息つけなかったわ。ってことはあの階段下るのか俺。どこだスタンプ。すいません、スタンプル、エキスタンプってどちらの方にありますか？ありがとうございます。こいつのせいで苦しんでます。こいつのせいで。所持金ないよ。マックで100円使ったからもう所持金ゼロ。浜松だから。あー、いや、だいぶ進んでる、だいぶ進んでる。次田町。だいぶ進んでるよ。いいよいいよ。だいぶ進んでる。頑張ったかやった。ドラゴンボールやりたいね。正直10円かな。いくらでも関係ないよ。線路右左どっち？線路右側歩けばいい、左側歩けばいい、どっち？誰か教えて。誰か教えて。線路右と左。次田町。こっからが難問。
海沿い歩けばいいの？線路右側ね。オッケー、ありがとう。線路右行くよ。右ね。線路を左にして歩く。ありがとうございます。え、これ線路沿い歩かない方がいいってこと？あ！いや、もう感覚がなくなってきた。この階段登ったり降りたりするのきついぜ。戻った方がいいの？線路沿いでいいってこと？線路沿い、あー、線路沿いでいいの？これ、この道でいいの？私の米読み返し OK。 ハルさんありがとう。さっきの東京タワーの方にまず歩いて戻ると大きい道路に出る。そこが第一京浜。第一京浜出たらしばらくまっすぐ、その第一京浜っていう道路をひたすら歩く。そうすると視線では線路が左になる。戻れってことね。戻るよ。遠いな。でもそっちの方が絶対ショートカットなんだよね。え、でもさ、これ思ったんだけど、ここをさ、ここを左に右に曲がったらいいんじゃ、どうすればいいんだこれ。これさ、線路沿い立つ、少し戻る。結構戻るんだよね。これさ、こっち側行ったらダメなの？これこっち側行ってもありでしょ。こっち側違う？その理論で行くとこっち側でも合ってない？左に行くんでしょ。だったらこの道に出るはずだから、この道まっすぐ行った方が良くない？駅が後ろで、駅が後ろでこの道まっすぐ行っても左側にぶち当たるってことはこの道を通るはずだ。ちょっとアレンジするわ。多分ね、左側に行くってことはこの道に当たるはずなんだよ。この道で行く。ありがとう、ハルさん。要は大きい道路に出れば OK。 OK、合ってるよね。よし、いや、なんかね、ググってるだけでね、はったりかましてくるバカがいるから、なんかね、ただね、パソコンの前でね、ドヤ顔でね、なんか知ったかぶってるやつがいるから、優秀なナビゲーターだったらいいんだけど、ドヤるやつがいるんだよね。ただ Google マップ見てるだけで文句言うやついるから。めっちゃいい匂い。めっちゃいい匂いだ。くそ。これだ、わかった。この道路を左だ。合ってた。多分ハルさんの言ってんのこれだ。
辛抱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 次の駅なんだっけ。浜松町が終わった。今浜松町が終わって次田町か。これだ、このでっかい道路だ。田町か。朝9時っすね。バカプレゼントありがとう。リスナーさんね、誰と誰だっけ、誰だっけ、ごめん、タイムシフト見て。ふわけんさんとひいせかな。大丈夫か大丈夫じゃないかで言ったら大丈夫じゃない、大丈夫じゃない。あー、痛いよー、ママー。今のケインゲーじゃねえわ。ああきつい、ハートプレゼントありがとうございます。無理をしないでくださいね。それはね、帰れって言ってんので一緒ですね。それはね、帰れっていう意味ですね。うお、すげえすげえ、マリオカートだ。すげえすげえ、マリオカート、すげえ、なにこれ、すげえマリオカートなんだけど、やっば、すげえ、へい、すごい、全員マリオなんだけど、すげえ、なにこれ、全員でマリオカートやってる。え、一人キャラ違くね。あれすげえ、なにこれ、たぶんルイージ二人いいんだけど、ルイージ二人は違うでしょ。ちょっとクッパかっけえな、クッパマジかっけえな、すげえこれ、すごいね。え、なにこれ、何やってんの。日本で何やってんのっていう。くっそ面白いな。頑張ってください。えい、すげえな、アホだな、アホだな。よし頑張ろう。なんだろう、膝の痛みが和らいだわ。すごいね、クリスマスに銀座、クリスマス銀座にいつもいんの、やばいなあいつら。うん、いや行動、基本的にカートは走れるっしょ、全然走れるよ。ノーヘルでいいからいいよね、絶対楽しいでしょあんなの。バカだねー、バカはバカだねー。すごいね、ちょっと感動したわ、ちょっと感動したわ。あれは大阪もマリオカートたまに見る。なんか全員外人さんっぽかったよ。でも
品川の方で見たことある。結構有名なんだ。すげえな。いいね。基本的に走れないんだ。足ってすげえの見たな。基本的には走れないってことは、あれ許可取ってんの？許可取ってないんじゃねえ、あれ。大丈夫かな。大丈夫か。テーピングとかないね。てかテーピングもしあったとしてもやり方わかんない。テーピングスポーツやったことないから、そういうテーピングの仕方とかがわかんないね。もういろいろ手遅れ。サポーターとかだったらいいけど。あ、え、ていうかナンバーあったか、ナンバーあったか、大丈夫か。そういうの貸してる店があるんだ。じゃあ大丈夫だろうね。秋葉からじゃあ ぶっ放してんだあいつら。見たくない文字見たんだけど見たくない文字見たんだけど最悪もうなんかこの喜怒哀楽が嫌なんだけど。品川まで3キロって書いてあるんだけど青看板死ね。品川まであと3キロだって。もういいからそういう表示3キロこのペースで3キロなんか歩けねえよ。3キロマリオカート乗りてえ。俺もヒャッハーしてえわ。辛い殺意湧く。ここゴンときついな。ここ大丈夫かな。駅が遠いよ。長い。ここ心折れるポイントだわ。だから多分ね、逆回りに、新宿から逆回りっていうか時計回りにしてくれたのはね、配信盛り上がるように考えてやってくれたんだ、リスナーさんが。みんなね、逆回り逆回りって言ってたから、わざと後半に難所があるコースを選んでくれたんだわ。変わり映えしない。たまちこの道路沿いね、オッケー。つきつい、もうやだー、もうやだー、もうやだ。道が開けてるから駅がひたすら見えないんだもん。夜飯わかんない、わかんない。食いたい、食いたい。いやもうね、寒さとかじゃないんだよ。最初の1時間ぐらいでは寒いとか言ってたの。もう寒いじゃなくてずっと痛いしか言ってないでしょ。みんなが思ってる以上に寒いかんね。6度だかんね今日。言っとくけど寒いっすよ。もうだけど寒さ関係ないから今。寒さをはるかに凌駕する痛みと戦ってんだよ。三田駅？ああ。そういうことね。いや、お涙ちょうだいではねえだろ。俺の涙はみんなの爆笑を誘うだけだからね。ハートプレゼントありがとう。ああ。しんどいなぁ。しんどいなぁ。いや、マジきついぞ、これ。ハートプレゼントありがとう。あったかい部屋から応援します。はいはい、ありがとう、ありがとう。はい、ありがとう、ありがとう。のんたんはね、今、品川で待機してます。
あと何駅、いやもうね、駅数でカウントするのが間違ってるっていうのが分かったけど、厳密に言うと、距離的に言うとあと3分の1残ってる。で、駅数で言うとあと何個だ、10個かな確か。あと10個のはず。あ、駅違うか、紛らわしい。マリオカート免許あれば一般道で誰でもできる。まあそうだろうね。うるせえな。どこだここ。まだ先か。まだ先。ないよね。もうなんかし、なんか左手も痛くなってきたしよ。ちょっと待って、72分も歩いて2駅しかクリアしてないってやばくない？1時間歩いて2駅か、きついな。もうすぐなんだっけ、もう頼んだ、ごめん、もう喋れねえわ、ごめん。あと頼んだリスさんさん、もうちょっと頼んだわ。田町、こんばんは。パソコン預かってもらうとかできるけど、携帯の充電だけだったら配信できないもん。そう、バッテリー持ってないの俺。こっちで合ってる？こっちで合ってる？きついな、しんどいぜ。うん、ファイトありがとう。いやー、マクドで充電もうやったよ。そういうことじゃなくて、外付けバッテリー持ってないって意味ね。香川うぜえな。あ、香川リスワン撮ってんのか。うざくねえな香川。ごめん、今の忘れて。今の電車バテやめてね。いや、香川がアクティブ400って見えてイラッとしたけど、よくよく考えたらリスワン撮ってたわ。ただの、ただの、あの、八つ当たりだったわ今。全然香川悪くないわ。ただやかっただけだわ。勘違いでーす、香川さん、すいません。申し訳ない。痩せるとかじゃない、膝壊す。ダイエットするんだったらこんなのやるべきじゃない。関節がおかしくなる。半周ならいけるよ。半周はやったけど、新宿から秋葉、香川より県、あ、ぶっちゃけた話県は相手になんないと思う。ぶっちゃけた話県は相手になんない、余裕。県はほっといていい、剣はほっといていい。体力が限界に近づくと、この手の企画は誰でも引きます。そうだね、荒くなるよね。そりゃそうだろう、ずーっと痛いんだよ。
ずーっと痛いんだよ。イライラするでしょ。疲労とは違うんだよ。体力はあるんだよ。体力はあるんだよ。痛いんだよ、膝が。そこがね、勘違いなんだよ。体力は全然あるの。痛いの。ピキらないために黙ってるっていうのがよくわかるよ。ピキらないために黙ってんだよ。やばいな、これ。駅どこ？駅田町見えるかな？駅どこ？駅どこ？
もう8時か。スタンク。父ちゃんいらっしゃい。楽しんでてください。三田駅で会ってる。距離遠い。三田駅で会ってる。会った、魂。田町駅左。なんかよ、なんで階段なんだよ。
あった。4分のあと残り4分の1ぐらい、距離的に残り4分の1。めっちゃ歩いたって OL 言ってたけど、俺の方が歩いてるからね。絶対俺の方が歩いてるから。あと何駅、次は何所来るか。品川大崎ね。何所か。さっきの道まっすぐでいいの？さっきの道まっすぐでいいのかな？オッケー、ありがとう。OK。 のんたんも品川で2時間も待ってんのか。SB ありがとう。いや、辛くはないよ。もう本当にただひたすら足が痛いだけだよ。もう痛みと耐えてるだけ。本当にそれだけ。もうね、体力がないとかそういうんじゃないの。もうただ痛いだけなの。
寒いとか疲れたとかいろいろあるんだけど、ただ痛い。ずっと一歩一歩歩くたびに軽いローキック食らってるぐらいの痛み。足が痛いの。足以外どこが痛いんだよ。考えろや。この状況でどこが痛くなんだよ、足以外。教えてくれ、逆に。じゃどこが痛くなんだよ。バカかよ。考えたらわかるだろ。何してるの？タイトル読めよ、バカが。タイトルぐらい読めよ。あれどっちだ、道分かんなくなったな。これ歩道橋上がるパターンか。これ歩道橋上がるパターンがどっちだ。これ歩道橋パターンだな。何これ、東京タワーがなんか変なんだけど。東京タワーってこんな感じだっけ。何あれ、あれ東京タワーって何これ、おかしくね。何ライトアップ変わんの、この時期って。なんか変な色だ。和道さんにとって配信とは何ですか。しんちゃん！
ボケ。今それどころじゃねえわ。リスナーさんからもらったアイテムここで使います。アイテム使います。これは絶対美味しい。これは絶対美味しい。いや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 。俺文句言いたくないけど、俺人からの行為を文句言いたくないけど、言っていいっすか文句。嘘でしょ。
100万はねえだろ。キンキンに冷えてやがるから。肉まんはねえだろ、どう考えても。キンキンに冷えてやがる。肉まんがキンキンに冷えてるから。ありがとうございます、いただきます。チョイスもっとあるだろうがよ。うんめえ、うめえ、うめえ、うめえ、冷えててもうめえ。ありがとうございます。これね、これね、泣くわ、これで泣くわ。うまい。バカありがとう。うわ、めっちゃ目冷えてるけど。うめぇ、肉まんうめぇ、これ俺今日初飯じゃん。今日初飯じゃん、よく考えたら。うめぇわ。うまい、ありがとうございます。無事にしてます。マジでうめえ。うわ、これはいい、これはナイス、鶏肉ナイス。これはスタミナつくわ。うめえ、うめえ。あ、うめえ、ナイス。うん、ありがてえ、ありがてえ、マジで。うんめえ。もう脳がバカになってんだよ。脳がバカになってんの、もう全部うめえ。続いてドリンクいきます。いや、鉄板じゃん。
板じゃないですか。鉄板じゃないですか。昆布入ってるな。ポカリセット昆布入ってるね。わかる。味覚が冴えてるから今。昆布とグレープフルーツと。絶対昆布入ってる。昆布出汁が効いてる。味覚が冴えすぎ今。よし。行こう。絶対入ってる。調べて、ネットでググって。昆布だし絶対入ってる。絶対昆布だし入ってるよ。調べてみ。味覚で分かった。絶対入ってる。うん、ググってきて。絶対入ってるから。昆布エキス絶対入ってる。今味覚冴えてるから全部分かるもん。いや、そのアミノ酸を昆布で取ってると思う。絶対昆布入ってるから。ていうか、ここがもうガッサガサなんだよね。一体割れてんだよね。リップクリーム欲しい。入ってたろ。なあ、すごいだろ。入ってたろ。入ってたろ。入ってたろ。今、脳が冴えてるから。昆布の味、バッチリしたもん。今、感覚がすげえ冴えてるから。うん。だから、体に必要な味を、一瞬で見極めるんだろうね。うん、覚醒してるね。今、渋谷近い。全然近くないっすね。全然近くないっす。てかこれ渋谷に着くのか、これ。このペースで。マジで吉行き歩きだからな、今。杖が欲しい。杖欲しいっすね。今杖欲しいっす。肉まんには昆布入ってない。
花火ありがとう。中澤花火ありがとう。新宿駅でやります。新宿駅でやるから覚えといて。今年もよろしくお願いします。やばい。スカッツセーブ。ちなみにやってないの2発分あるから2ってカウントしといて。やってないの2発分ある。ちゃんと覚えてる。姉ちゃんがどっかでやったやつやってない。ああ。ああ。山手線、ここどこだ。山手、ここどこだ。品川駅、まだまだ先だ。綺麗な夜景だな、おい。あれは何の方向だろう。すげえ綺麗な夜景。すごいね、何だろう。どこだろう。
きついこれ、痛い、マジで痛い。限界なんだけど。いやこれ病院レベルだよ、病院レベル、マジで。えいっす。頑張れ。いってえマジで。タバコ吸うわ。ふとした瞬間に視線がぶつかる。何が起きたっておどけてみせるの。忘れるからの季節に
恋して、歌詞忘れたわ。サビ前の歌詞が一番わかんねえかんな。なんだっけ、パステルカラーの季節に恋した、なんだっけ、その後その後なんだっけな。風船ありがとうございます。風船10個ありがとう。サビ歌えねえだろ。うん、ありがとね、ラオさん。ラオさんありがとう。パステルカラーの季節に恋した、あの日のように輝いてるあなたでいてねーだ。ありがとう。声出してないと痛みで限界。一駅何分かかってる？50分かかってるよ。一駅50分かかってるよ。これ渋谷まで終電まで行けねえよ、これ。よし。行こう。行きます。下手したら朝までかかるかもね。ペース的に言ったら、日またかかもね。二人で写真を撮ろう、懐かしいこの景色と見上げた空の青さを、なんだっけ、届けて見せてほしいだっけ。約束した通り、あなたとここに来られて本当によかったわ。この込み上がる気持ちが愛じゃないなら何が愛かわからないほど愛を込めて、花束を大げさだけど受け取って、理由なんて聞かないでよね。今だけ全て忘れて、なんだっけ、最後のスクワット地獄だぜ。ああ。
曲だよね。この世で一番心地よい場所、それはあなたの腕の中、胸に耳当て、どう感じるの？What I need now is you。 これ以上の幸せなどないの、夢の me What I am、 私に不安などないの、あなたがそばにいるから。5年経った今でもゆらゆらと影楼のように、 Oh yeah、 星になった君に触れることはできないけど、今夜も夢を見よう。体力は残ってんだよ。もうね、膝が限界なの。膝と股関節と足首と足が、体力は全然余裕であるんだよ。ただね、もうね、パンパンなの足が。教授に着くかな。スカイクローラーいいよね。いや、さっき肉まん食ったからお腹空いてない。歌歌おう。選曲して、選曲。歌歌ってないと痛い。選曲して、どんどん選曲して。膝、関節痛い。見えた駅が。遠いな。駅見えたけど遠いな、おい。なんだあれ。めっちゃ遠いんだけど。人並みに消えてゆく記憶の吐息、愛のない一人舞台、もう耐えきれない、にゃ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 、すれ違う心はにゃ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 、触れないに染まったこの俺を慰めるやつはもういない。紅に染まったこの俺を慰めるやつはもういない。次の曲、なんだっけ、ランナーって、なんだっけ、なんとかかんとかローカルームで、限りのない情熱の俺たち、そのままに。はい、次。
金色のライオンはいいわ。あ、でもトンボはいいな。ウォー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 ウォおお、あーもう12時間歩いてんのか。1時間休憩挟んだけどね。いや12時間でクリアできなかったな。おおおおお、コツコツとアスファルトに刻む足音を踏みしめるたびに、なんだっけ、俺は俺であり続けたい、そう願ったか。やべえな、歌詞わかんねえな。死にたいぐらいに憧れた花の都大東京、薄っぺらのボストンバッグ、北へ北へ向かった。何時に着くか分かんないですね。俺が聞きたい、このペースで一体どれくらいで着くんだろう。「貴様と俺とは同期の桜」駅がどんどん遠くなってくな。遅くなれば待ってようと思ったけど、帰ろうかな。帰った方がいいと思うよ。相当時間かかると思う。もう俺がいつ着くのか知りたいぐらいだもん。駅はわかんない。午前2時踏切に望遠鏡を担いでった。ベルトに結んだラジオ、雨は降らないらしい。2分後に君が来た、大げさな荷物背負ってきた。始めようか天体観測、ほうき星を探して、深い闇に飲まれないように精一杯だった。おーすげえな。なんだこれ、ゴッズって書いてある。ゴッズって書いてあるよ。高輪口、高輪口ね。
高輪口ね。ある日パパと二人で語り合ったさ、この世に生きる喜び、そして悲しみのことを。休憩できたらしたいね。グリーングリーン青空にはそよ風吹いて、だっけ。グリーングリーン丘の上にララら緑が燃える。マジさん風船ありがとう。前にいる、了解です。トランクスだ。あ、トランクス、未来トランクスじゃないんだ。どこ？あった。持ってて、あ、いいか。悪いね、ありがとうね。ごめんね、2時間かかった。1回のね、充電できなかった。なんで？わかんない。あー、最後のやつだ。これ2って書いてある。本当1個多分ぶっ壊れたんだと思う。未来トランクスが一番かっこいいよね。ちょっとコンセント持ってきたから、途中にマックとかあったら充電する？あー、どうだろうな、これね、間に合うと思ったけどね、もうバッテリー切れる可能性が、2本ってことでしょ、バッテリー。そう、バッテリー2本か。いや、もう1個のこっちの方の充電器は持ってきてるから、うん、多分ね、それでいけるはずだから、いいや、コンセントは持たない。コンセントは平気？うん。じゃこれと、あと大きい方の、いや、車で一服させ。あ、いいよ。でもちょっと駐車場遠いけどいい？ダメ。嫌でしょ。いや、これと大きいのだけ持ってきた。大きいの、大きいのじゃあカバンの中に入れてもらっていい？一旦バッテリーチェンジします。すみません、一回落ちます。
また見に来てください。バッテリーチェンジします。あ、ホコリが入ってるから。うん、蓋も閉めちゃって。うん、閉めていいよ。あ、そっちの列は、そっちの列を持って帰ってもらう。で、充電してもらう。どれ、これ。あ、充電器は、あ、充電器っていうかコンセント、家のでハマるっしょ。企画一緒、一緒、一緒。うん、次、いや、ここで休憩でしょ。ここで、うん、品川の区間が一番長いから多分ここで休憩入れないとやばい。次、高輪口に降りればいいよ。これ持っててもらえる？車どっち側？高輪口？違う、違うの。上のね、カバンの上のところを押さえればいい。お小遣いない、いらない。うん、どうしよう、どこで休もう。車遠い。ああ、ここをまっすぐずっと行って、うん、で、地下にやる。地下か、駐車場に入れちゃった。じゃあ一旦落ちます。すいません、お疲れ様です。すぐ枠開き直します。パソコン変えます。お疲れ様です。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえでお前バッドボタン押してんねん。もう